しぶりに名古屋でね再会と。まあそうです。一年ぶりだ。それももうああそうなんですかね。なんかちょっと寒い時期あったんですよ。あ、そうだったかな。だ一年半ぐらい空いてる。だからツッツさんはね、僕に関してはもうパッと言うたとかして僕に言うてたとこがあるから。であの人はね、すごいルーティンがうるさい。あ、そうなんです。寝るときにこっち側であれがあって、こっち側であれがあってっていうこと、違ったことが、違うことがもう、もう怒りの頂点にいますよね。こっちに家までがあって、こっちに何があって、これが逆になってるだけでも、もう、なんだおっさんにさ、すげえ気難しいこと めんどくさいですよ。それで、せっかく、イラ大阪弁でイラチ、イライラしてる。ちょっとそんなことでイラつくでね、一分でも遅れてもダメ。あの人と約束して行ってもらってパッとからやる道玄坂の時にね、道玄坂の時に、なんかその前にサイン会があった時に、はい、なんか建設官にしても書店グランデ、書店グランデの場所を聞いたんだけど、警察官が、その婦人警官が全然違う場所を教えて、すぐさまに激怒したっていうのを覚えてますね。そこに後日は、真鍋さんって言ったの、誰かに聞いたの。だからすんげえ不機嫌やったの、そのサインとか。そんなやっぱ神経質なの。そう、あの人すごい神経質やな。だから奥さんは大変なんだもんね。奥さんの気方ルーティンがちょっとでも歪んでるとか言う。奥さんもなんかファイトかゴングで結婚式の写真見たことない。美人、細い美人やったんですよね、確かに。奥さん綺麗やでしょうね。もうね、で高杉さんに声かけさせらしい、かけさせたんですよ。そう、自分で言えないから、はい、高杉行ってこいよ。そこら辺はもうな、なんか燃やすのが気味だから仕方ない。そういうことなんでしょ。ですが、やっぱりもうこと生き残ることにしてるんですよ。すぐといかやらさが言ってたけど、カルバリーでね、いやー、まあ、そうだ、はい、カルベミさんがいて、若松さんがいて、マッハさんがいてっていう国際レスラーが結構ようけおった時代が、若松さんがいて、マッハさんがいて、稲妻さんがおって、クリフロがおってっていう、結構元国際、国際が、まあ、解散してから結構いた時代が、その時ね、みんなをまとめたかっていうの、海外世界一番長い鶴見さんが、鶴見に任せようみたいな話をして、ほんだちゃんこ料理でもやるわけです。ほんでね、ホットドッグの中のあのウインナーあるでしょ、あれをね、大量に大量にこねる、コストみたいな、わかります。業務スーパーみたいな。そう、そんなとこでどっさり売ってる安いやつをね、こうでもね。そう、カルガリーの。そう、カルガリーの業務店行って、どっさりこうで何キロ買いみたいなのこうできて、それで100個作る。すごいですね。聞いたことないよ、足立さん。そんなやつ
で結局それで安上がり、まあもうほとんど捨ててみたいな野菜と、もうそんなもう冷凍のそういうウィーってあるじゃん、それタンパク質として、で野菜でちゃんと作るらしい。で試合終わって工業なかったらみんな集まってくるって。まあ隼人さんとか広島市長とかで、もうこうみんな持ちはあるやんか、もうね、もうこれ3000円で買ったから1人1000円で、はい、これを何にしてくれるかみたいな話でやってた。ほんだら結局みんな家に仕送りとかできてるわけ、バカさんも我が町さんも。で家に仕事仕送りせんでええやつは蓄財できてるわけ。もうすごい、あのね、ホットドッグのあのウインナーでねちゃんとするやつなんか見たことないよ。すげえ安いらしい。捨てるような野菜をもう、そうそうそう、鍋ぶち込んで、もう鍋ぶち込んで野菜と、あーウインナー食っとうか知らへんさ。たくましいっすよ、やっぱ国産のこれがすごいっすよ。ほんで必殺あの、野菜のね、酢漬け必殺野菜の酢漬け、あのね、野菜をね、酢漬けにしてね、それ漬けるみたいな、それをポリポリ食うわけ。大根でも人参でも何でも、でそれをポリポリ食う。これもね、あの人があのヨーロッパ遠征した時に清見川さんに教えてもらったんですよ。清見川さんすごい古い話で。だからあの鶴見さんってね、フランス語できるよね。フランス準備をしてるときにホテルのおらなあかんから清宮さんにお前とれって言われるんですよ。だからあれシルブプレーとかちゃんと言うてるらしいね、フランス語シルブプレーとかって言うてるんですよ。あんたかいのシュッシュルブプレーほんでちゃんとホテル取れるらしい。ほんでホテル取ってそこで自分でご飯炊いて、で酢漬けでもあとマシュもそこで飯食う、あレストランも行かない。たくましいっすよ。たくましいのあれさ、ドミちゃんはたくましいの。あーありがとう。そういうのは軽がりでもそんなもうコストコみたいなとこ行ってもう1キロランボみたいなもう安いソーセージ買うてきて、それで野菜買いてちょっとで若松さんもマッハさんも買ってますけど、でもそれ、まあ、たまにそれやってるからね、原さんも行って売ってたらしいけど、こんなことするやつはおらん。自分も喜んで食ってたけどね。だけどね、鶴見さんはね、酒はケチらんの。ビールとか食うのは何ぼでもケチるけど、そこに酒がないかいな、あるんだ。若葉さんもあるし、若葉さんもあるやん。だから酒はケチらんの。安い、フィンガーショップに買うんだけど、もうあてをケチってるだけで、酒は飲まへんいう選択肢はない。国際のレスラー酒は飲む。若松さんも用意があるんですよ。そうなんだ。国際のレスラーで飲まないやつなんか誰もいない。若松さんは飲まないよ、話じゃないよ。だからね、来年頑張ってね、若松さんと。そうなんですよ、ね、命悪いですけど、若松さんも結構ご高齢ですよね。80代の中盤でしょ。そうっすか。それでね、行ってそれでキーにしちゃうってすごいっすね。一晩中ね、吉原の仕事の話を、ずっと吉原の仕事。あれ、キーワイって国際吉原って、あの使った KY 若松さん
国際吉原。もう吉原さんの忠誠心を言ったら若葉さんを外すことがありえない。次大悟さん、大悟哲夫さんでしょ。ああ大悟さん、吉原若葉さん大悟哲夫さん、あそういう次言うたらね、ラッシャー決められた。次やべえ、秋元さん僕ね、そう言ったじゃないですか、矢倉大悟30年前行った時に、俺、米村さん聞いたんですよ、吉原社長ってどんな人ですかって言ったら、俺今でも思うけどさ、男の中の男が、米村さんだから、もう本当に惚れてあんねんなって。男の中の男ですよ。こんな総論で言うたら それしか出てこない。こんなこそっから深掘りしていくから。そこで最終的に国際プロレスを解散してしまったことも総括しないといけない。ただの美談で終わらすわけにいかない。でも総括しないといけないと思うのが僕の気持ち。あ、そうですか。そりゃ総括せんとあかんでしょ。吉原の功罪っていうのは、いや素晴らしかったのは違いなく泣き潰れたよ国際プロレス。それはね究明したい気持ちは。ある程度答えは俺の中であるけど、それは腹になる。そういう本当に吉原することを思っている人と腹割って、その時に腹割って、それで、ね、あんまり腹割って喋れないでしょ。で、腹割って喋る人死んでもいい。生きてる人で腹割って喋る人って若葉さんしかいない。いや菅原さんもそのうちの一人に違いないけど、そこまで若松さん、寺西さん、井上さん、そう、そんだけ。もう本当そうですよね。そうです。だからまあそのアポロ菅原さんとその話をしたいのもあるけど、本命は若松さん、若松さんと吉原市長の講座について喋りたい。いやただただ素晴らしかったって終わるんやけど、誰でも言えることだ、じゃないよ、潰れないから。ファンでそこを埋めるから。それはなんで、それはもうあれですか、マヨルさんの胸の中で。いや昭和56年当時ファンにチケットが売れない団体になって成り下がったんや。まあ、それで誰も見に行かない団体だから潰れざるを得ない。後楽園ホールすら200人くらいしか来ない。それまでは600人くらい来てた、2000人前のとこで。形にはない。だから形にもならない。2000人前のとこで200人や300人や形ならんでしょ。後楽園ホールってね、意外と利用料高い。地方公演をするより後楽園ホールの1試合が高い。いや、その代わり椅子も用意するんですよ。リングさえ搬入すればもうできる状態。金はかからん。今ファンニュースなんで世界用意するのか。後楽園ホールは元からあるから、いらへん。だから自分のリングを搬入するだけするから安い。その分もう用意してあるから元々の金がちょっと高い。だから神宮社長がいて、カール・ファージーがおって、あのシリーズ、あ、もう一番最後です。だから通常このままやるんやったら9月にやってたダイナマイトシリーズを6月にやって、その9月にケース杯争奪戦の決勝戦がやってるはずやから、ダイナマイトシリーズが6月だ。それ終わってビッグオフ探します。それ終わって
もうお盆明けからもう宣伝が始まって9月から低層杯争奪戦、そのご苦労で、その前に終わってもらう、そこでね何千万か貸してくれる人がおったらやってたと思うけど、おらんかったからな。金借りれたらやってたよ、銀行なり何なりが貸せた、もう全部負債がある、分かってても、社長やったらおそらく低座杯の決勝はやった。あれ、低座杯っていうのは結局もう最後にいかなかった、予選で終わって、予選か決勝はいかった。あ、そうでしたっけ。そうだ、いかんさって予選やろうよとか来てました。そうそうそう、あれは来てたけど、あれ俺呼ばれたよね。でマイクジョージも呼ばれた。あ、そうですね、うん、でボブスイタはあかんかった。 あかんと、え、いや、じゃあ決勝リーグ呼ばれる。ああ、そうだそうだ。いや、ホセアレルに負けたから。ホセアレル、そうです。ああ、シータ。ホセイータ負けてもだから出られへん。あそこで勝ったもんだね。最後の最後生き残る敗者復活戦やった。そこで負けちゃった。新春パイニアシリーズ、さっき次のシリーズだって、イギリスのキングコジャックかなんか来てないやろ。そうですよね、あれ散々宣伝してて、ほんで結局あそこで勝ち残ったんで、ルームブラハムとも来るわけやろ決勝戦。ラッシャー木村バイティのルーム・グラハムと恐竜ルーム・グラハムと、あれでしょ、マイク・ジョーズでしょ、ほんで補正アローヨンでしょ、あんまり楽しそうというわけじゃない、僕はワクワクするんですけど、打てないですよね、一般的には打てないですよね。打てないですよね。いや、俺的にはそれなりの楽しさやから。そうそうそう、僕はこの楽しさですよ。いや、そう、一緒にあろうよ。でもいいんですよ。まあ、間違ってもレオロプスが登ってくるんですよ。ありがたい。レオロプスね。いやあ、あれ新日に出てたらメキシカの君に来れてよかったよ。誰ですか。新日に出てたメキシカってたくさんいるやん。はいはい、ペロアグアイオとか、そうそうそう、フィッシュマンとかと比べたらさ、しょぼいね、メキシカ。はいはい、しょぼいですもんだけど。はい、しょぼいっすね。エルコバルテわかんねえ。しょぼいしょぼいしょぼい。レオロックスはあかんねん。いや、確かにしょぼいです。そう、だからしょぼいですけど、僕はそういう、マナさん、僕はね、そう、国際プロレスの良さっていうのは、俺はですよ、抜粋感が好きなんです。そう、抜粋のスナック感が好きなんで、飲んでるように。分かります。ラッシャー木村はしますよ。ラッシャー木村はどこに出しても僕は活躍しとったどこに出しても。いや、現実的にその国際プロレスが開催した後で、はい、全団体渡りありで見せてみたい。新日 UWF 全日ずっと渡り歩きながら通用するのを見せたい。それをしながら自分も大人に行ってそれなりの活躍しかできなくなったけど、それはそれまではちゃんと見せたい、国際プロレスの意思で。そうそう、
まあ、その頃国際プロレスというアングルもあったから、ゴーはもうゴーと小林がいなかったことみたいな。いや、それじゃなくて2年間とりあえず IWA の世界エビ級持ってましたよと、エース時代がありましたよって言うんだけど、いなかったことと同じだ。ほんで国際プロレス特集になったら小林が妙に出てきて、いや、お前に語ってほしくはないんだけどここで出てくる事例がある。ファンから、ビル・ロビンソンと小林が語っておる。いや、ロビンソンはええけどお前が語るかなって感じになるよね。それは僕ね、ちょっとあります。ある、ありますね。ある、その小林がある、あります。井上屋さんがね、55年にね、永遠のコンビで井上浜口みたいなのやったよ。あの時に井上さんがね、いい思いしやがってって試合中に言うたらしい。女子プロレスやん、この野郎みたいな。何にも女子みたいな。井上さん、本音が出たんですか。本音で、いい思いしやがって。そう、試合中、しかも試合あ、全部もう含めて、あれはいい思い、試合中にいい思い。小林英玄、井上浜口、井上寺西さん、いや、井上浜口、4月が井上寺西で防衛されて、脱会戦で井上浜口、浜口が回復するまで待って、井上浜口で脱会したんですよ。浜口さんが復帰するのが8月。なんか俺ね、スティーブ小林ってコウモリっていうのはあっち着き、哺乳類着き、鳥だって着き。僕はストロン小林はもうほんとすぐもうあんまりその1年前にね、 IWA ワードシリーズ木村さんに来られた。ほんで武漢になってみたいな。それは冷遇されてたのか分かるよ。それはアングルとかプロレスだから。で、それと猪木に挑戦状を出して眼球島の検討とは話が違う。最後までご視聴誠にありがとうございました。高評価、チャンネル登録よろしくお願い申し上げます。大変励みになります。またご質問等はコメント欄にて残しておいてください。はい、ありがとうございました。